はい、どうも藤です。今回は笑い袋に挑戦しようと思います。笑い袋あれだよね、その人の笑い声が再生されるやつでさ、それで自分もつられ笑いしちゃうっていう、そういうおもちゃなんだけど、それのアプリ版があるんだよこれね。では早速やってみましょう。このアプリはそのタッチするかシェイクするか、あとは声に反応するかで笑うんだけど、まあ今はこれ iPhone にマイクを共有してないから声には反応しないんだけど、まあ、とりあえずアップで笑っていただきましょうか。いきます。はい。なるほどね。これちょっと作ってるな。作ってる笑いにあんまり反応しないかもな。これもちょっと違うな。あ、これいいぞ。これはちょっといいかもしれない。いやでもな、まだ俺のツボに入んないわ。いや、うん。ちょっとこんぐらいオーバーな方がまだ面白いな、これ。ちょっともうこれ演技臭いな。もう笑いの吟味をすると面白いね、これ。あ、喋ってない、この人。腹痛いって言ってるでしょ、これ。違うな。なんか、おっそやかだね、女性。もっと大笑いしてくんねえかな。違う。あ、それ。それ。ああ。これさ、姉ちゃんずるいな。やあみんな、僕は目玉の怪獣メダマン。この動画を気に入ってくれた方は左上のチャンネル登録ボタンをクリックだ。ん？気に入らなかった？そんなやつはな、目玉を差し出せ。スマートフォンから見ている方々は下の説明文のチャンネル登録と書いてあるところを押してくれ。そんなことよりも目玉だ、目玉が欲しい。お前の目玉だ、お前の目玉を動かせ。ほら、目玉ダメだろ。なんだお前は。俺はお前の生みの親だよ。生みの親？生みの親だかな、なんだか知らんけど。お前の目玉よこせ。やめろ、目玉。うわ、目が